第1回チキチキ大喜利大会イエーイ。第1回じゃないよね。第2回で。なんかチキチキはやってないです。あ、本当ですか。過去大喜利やってないか。お題、デデン。そろそろホワイトデーがね、近くなってきましたが、こんなホワイトデーのお返しは嫌だ。あーもう。ホワイトデーのお返しは嫌だ。どんなお返し？さあ、え、そう、どうしようもない感じでもいいんですよね。あ、もうブレザーかぶったもん。ピンポン。パンティー。ティーバッグ。いや、嫌なんでしょ。こんなプレゼントは嫌だ。お返しは嫌なんでしょ。思いつかない。なんかもっと、もっと縛ってください、ビューさん。おう。トイレの花子さんがもらって超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？トイレの花子さんな。ほら、早い早い早い。トイレの花子さん。縛ったら急に早い。危ねえぞ。広すぎる。はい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 。トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？トイレの花子さんがバーって出てきて、それに対してプレゼントすることによって花子さんがビビるってことですよね。はい、はい、右ストレートパンチ。はいはい、トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？成仏って書かれてる板チョコ。はいはい、トイレの花子さんっていうから結構名前もメジャーな名前でしょ、うん、花子さんって。だからこっちもあえてトイレの山田くんを出した。どんどん行こう、どんどん行こう。トイレの山田くんを出した。はるみ、はるみだから。トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？山田くん出しちゃってる。山田くん出しちゃってる。ダメダメダメ。絶対のやつじゃん。山田くんバッてやったら驚くびっくり。はい、トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？森塩。成仏系でトイレを消そうとするよ。なんでそんな面白いの？トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？キャンピングカー。びっくりするわ、それは。はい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 。トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？お前に鉛玉をくれてやる。世界観が分かんない。倒そうとする。世界観が分かんない。はい、いいですね。はい、トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？学校の階段。1個取っちゃったのよ。トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？トイレの花子さん VS 貞子。どっかで見たことある、そういう映画あった。お返しとかもうよくわかんない。お返しって、はい、はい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 。トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？マックのうち、マックのうち。デンプシーロールじゃない。デンプシーロールじゃない。右ストレートから派生してるだけで。花子さんより下に潜り込まなくていいですよ。確かに。今読んでないと分かんない。じゃあ次出たので最後でしょうか。いや、諦めるの早い。諦めるの早い。あるいぞ。お、トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？コウジュン。横を痛めてた。膝か？膝か？健康になってくる。膝か？びっくりするね。いや、死んでるよって。はい。トイレの花子さんが超絶びっくりしたホワイトデーのお返しとは？グルコサミン。かぶせが、かぶせがする。かぶせが来た。かぶせが来た。すごい速さでかぶせが来た。はい。トイレの花子さんが超絶びっくりしたポイントでのお返しとは？ミキプルーンの苗木。中井貴一。なんでトイレじゃ育てられないから。びっくりするよ。トイレじゃ無理。カリフォルニアにね。やべえ。広大な大地。カリフォルニアにね。はい、終了。ああ、ありがとうございますか。出ましたね、いや本当出てこねえわ。というわけで、はい、なんでホワイトデーをねテーマにした大喜利をしたかというと、この度ですねアップバンクストアでホワイトデーキャンペーンを始めます。はい、おめでとうございます。はい、アップバンクストアで、期間中に商品を何か一つ買うとですね、マックス村井、愛高橋くん、ミックス、ハラミ、ガルの5種類のホワイトデーチョコがなんと1円で手に入る。1円で、こんな、これサンプルですけれども。ああ、なるほど。あ、このコピーを貼ってるやつ。適当なものを貼っただけで、もっと綺麗になるんだよね。俺のない、俺の。あっとっとっと。こんな感じで。1円で買えます。よろしくお願いします。1回の決済につき1個。俺の可愛いよ。入ってるよ、ミックス。安心して、ここに。ホワイトデー記念。自分で見てみたんです。ぜひともお買い求めくださいませ。お願いしまーす。はい、お願いします。じゃあ、また大喜利やりましょう。やです。さよなら。さよなら。